5歳の時から日本舞踊とバレエを習い、6歳から母は親に浪曲と民謡を教えられたそうです。高校の時には歌手になりますと言って中退したということで、気合が感じられますよね。在学当時から歌ばかり歌って成績は良くなかったそうです。1963年第14回コロンビア全国歌謡コンクールで優勝。1964年には困るのことよでデビューを果たしています。同年、アンコツバキは恋の花がミリオンセラーになる大ヒット。第6回日本レコード大賞新人賞を獲得しています。はるみ節と呼ばれるうなり声のような力強い拳回しや波打つような深いビブラートが独特で、昭和40年代から50年代にかけて数多くのヒット曲を生み、名実ともに日本を代表する女性演歌歌手といえますね。1976年には北の宿からで第18回日本レコード大賞 FNS 歌謡祭最優秀グランプリなど数々の音楽大賞を受賞。そんな人気、実力ともに絶頂だった36歳の時に、普通のおばさんになりたいと突然の歌手引退を宣言。年末の NHK 紅白歌合戦出場を最後に一旦引退しています。1987年音楽プロデューサーとして活動を再開。1989年の NHK 紅白歌合戦に出場し、アンコツバキは恋の花を歌唱し、引退後5年ぶりのステージでしたが、以前と変わらぬ歌声を披露。1990年、美空ひばりさんが亡くなったことがきっかけで歌手活動の完全復帰を発表し、従来の演歌にとらわれない幅広い作品を歌うようになっています。その後も順調に活動を続けていましたが、2015年に翌年の単独コンサート活動を休業することを発表。そしてテレビ出演もしなくなりました。2016年 TBS ラジオ大沢優里の UU ワイドにゲスト出演しましたが、これがメディアに登場した最後となっています。さて、2016年からメディア露出がない都はるみさん、病気やボケなんて噂がありますが、真相はどうなのでしょうか。2013年には急性咽頭炎及び急性気管支炎を発症し、入院もされていますね。喉に違和感があることから診察を受けた結果、病気が見つかったそうですが、この時は1週間ほどの入院で完治しています。それ以降、大きな病気などの話はありません。病気やボケというのも露出が少ないからこそ出るデマなんだと思われます。これほどの大物演歌歌手ですので、何か病気であれば情報が出るはずですので、何もないってことは今も普通に暮らしていると推測しますけどね。そんな都はるみですが、プライベート。1979年に作曲家歌手の浅月ひろみさんと結婚しています。こうしてお二人は13年越しにようやくゴールインされたのですが、結婚後ご主人の浅月ひろみさんは、都さんが私ついていけないと反対されるも、いいよついてきなくて女にはわからないと社食会社を畳んで、銀座7丁目に紳士服のオーダーメイドの店をオープンされると、やがて毎晩のように銀座のクラブに通い、ホステスを口説くようになったそうで、都さんが怒って浅月さんの服を水浸しにするなど、夫婦喧嘩が絶えなかったほか、連日のクラブ遊びのせいで店は火の車。それでも1981年には夫婦でデュエット曲二人の大阪を発売して話題となるも、ただこの結婚は長く続かず、わずか3年で離婚していますね。結局お二人の関係は修復不能となり、結婚から4年後1982年に離婚となったのでした。同棲生活は長かったそうですし、結婚してから流産もしていたということです。その後間もなく都さんはコロンビアの担当ディレクターだった中村和義さんと交際を開始するのですが、中村さんには妻子が、当然ながらお母さんや事務所はもう反対するのですが、稼ぎ頭の都さんに強く意見を言える者は誰もおらず、それでも中村さんが離婚すれば周囲の反対も収まったかもしれませんが、
中村さんの奥さんが癌として離婚に応じなかったため、離婚することができず、お二人は内縁関係を続けたのでした。同棲もしていますが、中村さんは結婚していたため不倫関係だったということ。その関係が20年以上も続いたっていうからすごいですよね。しかし2008年に中村さんが突然の地中黒、ってことで、都はるみさんは相当ショックだったと思われます。そういういろいろなことが重なり、芸能活動休止っていうことなのかもしれませんね。そんな中、都さんは歌手として人気実力ともに絶頂だった女性演歌歌手の都はるみさん、最近はあまりテレビ出演もしてない気がしますが、現在は元気なんでしょうか。ヒット曲も多数ある人気歌手です。現在は病気やボケなんて噂もありますが、どうなんでしょうか。今回は都はるみさんの現在の様子、病気やボケなどの噂の真相やプロフィールなどまとめてご紹介しましょう。父親は在日韓国人ということで、母親が日本人のハーフですね。小学校の時から北村はるみの名で通い、中学校の卒業証書を手に取った時に初めて本名を知ったということですよ。1984年3月5日、36歳の時、突然記者会見を開くと大きくため息をついて、開口一番、いつもこういう会見ばかりで申し訳ありませんと切り出し、北の宿からでレコード大賞をいただいた頃、母からもうやめたらと言われました。私もずっとその言葉を意識してきました。デビュー20周年の今年でけじめをつけ、本名の北村はるみに戻ることにしました。枯れた歌を歌っていくのは嫌です。何の悔いもありません。本当にありがとうございました。これからは普通のおばさんをやります、と引退を宣言。そしてその直後、テレビのリポーターから、引退は男性との結婚を決意したのか、妻子がいるが、と質問が飛ぶと一瞬戸惑うも、そのことは関係ありません、自分の生き方は自分で決めることで他人によって決められるものではありません、と中村さんとのことは否定されたのでした。その年の NHK 紅白歌合戦を最後に歌手を引退されています。ちなみに都さんのそれまでのレコードの総売り上げは581億円、公演は2000回で1000億円を超えており、都さんの資産は都内と京都のマンション、ステージ衣装500着、宝石類、貯金などで総額推定12億円。何の悔いもないとの言葉は説得力がありました。その後、都さんは復帰を望まれながらも、がんなに否定されていたのですが、引退から3年目の1987年にはなんと音楽プロデューサーとして芸能界に復帰、全国各地でオーディションを行い、佐賀県出身の大和さくらさんを王将一代小春しぐれで演歌歌手としてデビューさせると、記者会見や雑誌インタビューの関水戸さんが同席されるほか、所属事務所がプロモーションチームが組むなど、大踊り時的なバックアップのおかげもあり、スマッシュヒットを飛ばすのですが、いかんせん時代はウィンク、光源氏などアイドル全盛期となっており、2年目以降は活躍の場が激減し、低迷してしまったのでした。その後、都さんは1989年テレビ番組サンデープロジェクトに普通のおばさん代表としてコメンテーターおよびスポーツコーナーのレポーターを務められているのですが、同年6月に美空ひばりさんが亡くなった際、番組内で美空さんについてコメントを求められると、私たち歌手というのは多くの場合歌が上手い人ですけれども、ひばりさんは全身歌手で他の人とは全く違ったと涙を浮かべながらコメントを発表。この時何か心境の変化があったのか、都さんはこの年一夜限りという前提で第40回 NHK 紅白歌合戦に出場されると、あんこ椿は恋の花を歌唱し、丸5年ぶりだったステージにもかかわらず以前と変わらぬ歌声を披露。この紅白でのパフォーマンスでまた歌うことへの確信が持てたのか、二度と復帰はしないと断言していた言葉を撤回し、翌年の1990年には
NHK ホールでのコンサートで歌手活動に完全復帰されたのでした。そして気になる2021年現在の都はるみさんですが、フライデーにスクープされました。なんと東北地方で元俳優の矢崎しげるさんとのんびり生活を送っているということ。二人の出会いは2008年1月に行われた都はるみさんの45周年ショーコンサートの前に行われた好きになった人恩師市川翔介と都はるみ物語で共演したということですね。先ほど書きましたが、長年交際していた中村さんが地中黒したのは2008年4月です。その時に都はるみさんが悲しみを押し殺してステージに立っている時に共演していたのが矢崎さんだったということですね。矢崎さんと中村さんは東大の同窓で、都はるみさんとも友人だったということです。その2人が12年経ってセミリタイヤし寄り添っているというのが現在の都はるみさんの姿です。矢崎さんも2014年のドラマ出演を最後に活動を停止しています。矢崎さんは東北地方のビジネスホテルを常宿にしているそうですが、そこに都はるみさんが通っているそうですよ。73歳同士の2人の恋の発覚は明るいニュースだと思います。末永くお幸せにと願ってやみませんね。最後までご視聴いただきありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。